帰ってきたな。おやすみなさい、アイリー。うん。おやすみ、ソニア。大丈夫。平気よ。明日はきっと。あの子に会えるもの。奪い取ろうと考えとったやな、その研究を。博士の研究を奪い取ろうと考えとったんじゃ、この時点で。ディスクロニア、クロノスオルタネイト。ゆっくり行こう。寄り道してもええけん、ゆっくり行こう、ここ。こっちやな。ハル。ん？見て。どれ？あ、上まで行けるん、これ。なんかえらい角度、すごいことになってない？ハル、上を見てなの。これをちょっと下げなあかんのか？ 11 階に向かう連絡通路が上がってしまっている。はあ。あのままじゃ上に行けないのよ。ウォータリングでもやればよかったな。近くにあるのかもしれない。探してみよう。オッケー。というか過去に干渉してハルがボルタリングを習うという過去にすればさ、下げんでもここの持っていけるかな。ボルタリング、ボルタリングやろう。ボルタリング習おう。これ博士やるもんで、過去でこっちがなんかあるんと。あ、でも先にこっち喋たいな。この先は11階、機密連絡通路を下ろす。セキュリティを解除すれば。セキュリティはこの辺りで解除。多分そうだ。うんうん、こっちはな、つまりこっちか。資料室、シェルター、資料室。わあ、何かありそうで。また博士死んどる。また博士やられとるやないか、お前。もうちょっと笑ってくるわ、お前。ここまでやられたら。アストラムクローズではあまり見ない装飾だ。あ、言われてみればそうかも。これは、ああ、バンク。なんだこれ。なんか調べれそうなもんがあるけど、そのせいかな。届かん。雨の匂いがするような気がする。子供の古びた行動。これは多分料理に使っていたミト。わっ、見たことあるって、これまんまの。やばい。え、これは研究所の機密資料みたいだ。タブレット、資料管理タブレット、それのプロトタイプ。おお、ソニア・サイオンは触れたものから過去の時間軸に接続し記憶を読み取る能力を持っていた。まんまハルの今の能力かな。記憶を読み取る能力。母さんが僕と同じことができたんだ。そうか。あとは何もなさそうかな。じゃあ多分博士のこのベルトを調べたら先に進みそうやけん。さっきクレヨンやな。これは多分これクレヨンか。料理に使っていたミトンだ。これはクレ、誰かの過去を見ることができそうだ。もしかしたらハル自身かもしれんな、こうなったら。ソニアか。あ、ソニア、まだ起きていたの？アイリーが来た。ソニア？え、なんか変な感じか。ごめんなさい、考え事をしていて。6日もこの塔の中にいたら気分がめいっちゃうよね。まあそれも明日までだよ。中枢機構と拡張網を接続したら今回の実験は終わりだし、
ソニアの立ち会いも今回まで。この実験が終わったら息抜きに遊びに行こう。紹介したい子たちもいるんだ。ええ、そうね。紹介したい子たち。マイアとアハ、ノエルかのことかな。ソニア、何かあったの？さっきから様子がおかしいよ。何かあったなら言って。さっきまでこの日記を見ていたの。それは？これはあの子が残した日記。あの子の記憶が宿って。マジか。めっちゃ重要なアイテムだそれ。お、あ、初めて立ち絵出てくるでこれ。ある、どうしたの？怖い夢でも見た。お母さんこんな感じだったんじゃ。過去の記憶じゃブルーだったけんさ。こっちに来て、お母さんが守ってあげる。美人やな。容姿が若干二次三次のニュイソシエルに近いか。どうして私はここにいるの？今すぐ戻って怖い夢からあの子を守ってあげなくちゃ。ソニア。ああ、これは預からせて。お前が持ってったんかこれ。明日には返す。ないなと思ったら。今晩はもう過去を見ないで眠ってほしいの。そんな目で見ないで、アイリー。私は平気よ。あなたも博士もいてくれるから大丈夫だから。それは返して。大切な形見なの。わかった。なんで返した先は帰ってきたな。おやすみなさいアイリー。うん、おやすみソニア。大丈夫、平気よ。明日はきっとあの子に会えるもの。奪い取ろうと考えとったんやな、その研究を。博士の研究を奪い取ろうと考えとったんじゃ、この時点で。もう行かなくちゃ。今のは僕の母親の記憶、それにあれは子供の頃の僕の記憶だった。やっぱり僕の母親は。ハル、大丈夫なの？うん。このお部屋、小さい子の持ち物がたくさんあるのよ。僕の母親がアストラムクローズに来る時に持ってきたんだ。このお部屋を使ってたのはハルのお母さんだったの？あ、そういうことなんじゃ。うん、そう。リリー、ハルのお母さんのこと何にも知らないけど、きっとハルのこととっても大事にしてたのよ。それは間違いないだろう。なんて言ったってハルのことを生き返らせようとして実験を奪ったんだからな。この部屋、ハルのものでいっぱいなの。そうだね、もう行こう、リリー。もういいなの？うん、早く最上階に行って局長を止めないと。というわけで満を持してこれか。これは博士のベルトか。博士はこの階でもきっとまたここで何かがあってまだスニーキングさせられるんかなスニーキング代行業者みたいになるのこれ。この先は11階機密フロアです。連絡通路を下ろすにはセキュリティの解除が必要です。全く同じ展開やな面白いぐらいに俺らとやりたいことがかぶっとんな。セキュリティの解除が必要か。あちらの部屋でできたはずだ。でもおるんでしょ、ドローンたちが。
この奥で。あ、ドローンではないけど。あ、これか。解除できるはずだが、注意して進まなくては。でも注意してもさ。これは。え？今度はなんかさ、予想外のことが起きたみたいな感じになったね。なんだろうな、でもこの矢印の床。私を許してくれ。一度安全な場所に戻らなくては。12年前、博士はここまで来れたのか。レーザーを避けて進めば、きっと奥の部屋であの通路を下ろせるはずだ。行くか。あ、行くかじゃないわ。さあ、ここやな。セキュリティを。スネーキングスタート。よし、まずはここまで。こっからやな。こっからどうやって撃つばいいんだろう。ではゴール地点がどこなんだ。真ん中に行けばええんか。隙間がここにある。あ、問題ここやな。言うたれてくるんじゃ。なるほどな。それに気づかんで博士はやられたって感じ。動きが変わったって感じ。それともこれ、いけたかな。まだ来よる。あ、ここ。よっしゃー、ここがゴール。なんか一発クリアできた。よっしゃー。よし、これでいい。よし。この先は11階。現在、セキュリティは解除されている。おお。シソニア、すぐに行く。よし。過去が変わった。博士は11階に行けたんだ。ってことは俺らも最上階にたどり着けたのか。でもまだ僕は消えていない。博士が最上階に行くだけじゃ母さんは止められないのか。ソニアを止めるイコール春が消えるってことでもあるけどさ、すごい憂鬱な感じになってきそう。ソニアが行動してくれたおかげで今は春がおるってことか。行くか。この通路の先に進めば11階に行けば最上階に向かうエレベーターに乗れるはず。早く行こう。姉さんを追いかけないと。あ、なんか11階でも何か言いそうな気がするけど、よせかな。ここか。あ、どうした。ソニア、ソニアじゃないわ、マイヤ。マイヤ、姉さん、しっかりして。マイヤ、よかったなの。リリー、ノエル、ハル、どうして来たの。来てほしくなかった。だってここに来たらもう。な、ハル、それ、これ、さっきなんか資料であったやつじゃ。
あの人は操られているんだと思っていたの。この都市の目的のために。だけどこれは局長の髪飾り。あ、髪飾りだったんじゃ。これ記憶制御装置。あ、だからこれ取れればさ、局長の操られてる局長を止めることができるみたいな感じで思ってたけど、そうじゃなかったってことか。これなんかさ、旧式って言うんで資料であったやつやな。いつもこんなんつけとったっけ、局長。全然覚えないわ。あ、ソニアは改変の中心にいた。自我を喪失してしまっている。これ誰？あ、ソニアやんな、これ。このおっぱいは、これおっぱいはって言い方はあれやけど、ソニアおっぱいやな。すでに罰は受けた。これ以上は必要ないはずだ。てかさ、開幕さ、これ誰なんだろうって言うんでさ、胸見るのどうかなって思うやけど、でもまあ見た目でさ、誰なんだろうっていうのを把握するには想像しかないけん、このゲーム。しかしそれでは他の都市が納得しない。彼らを納得させる必要はない。ではあなたはナイトフォールが量子観測塔の暴走で起こったことをこのまま黙秘するつもりなのですね。あなたらしくもない。ソニアには同情している。私も娘を同じように失った。うん、ソニアサイオンには偽りの記憶を与えましょう。お、存在しない娘との幸福な記憶を。そして以降彼女の身柄は管理局の預かりとします。待てよ、これ局長の髪飾りってことは、あ、でも今の俺の中じゃソニアイコール局長やもんな。ああ、お前がソニアの傷を利用したのは分かっているよ。ただ心を癒す時間を必要としていた彼女に毒を注いだのだ。加減干渉実験の最終フェーズを強行するために。アルバート、あなたは自分が迷った時のため迷わない私を作ったのでしょう。私はアストラムクローズの命題に従順なのです。なんか情報量多いな。頭の中パンクしちゃうよ。これを奪っても、あの人は止まってくれなかった。改めてさ、ソニアイコール局長であり、12年の歳月を経てまた同じようなことをやろうとしてるって感じがする。きっとずっとこの日のために準備してきた。3年前管理局に保護されたこの体に接続して博士の元に戻った日から、きっと時計の鐘が鳴ったら博士を殺すと決めていたんだと思う。マジか、エピソード1からか。マイヤ、局長はどこに？あの人はもう塔の最上階に行ってしまった。あの扉の向こうは最上階の中枢に向かうエレベーターなの。死にの扉みたいな見た目。向こうで弟が待ってる。この扉閉まっちゃってるのよ。あの人はあっちの部屋から出てきて雫型の石を扉のくぼみにはめたの。あ、なんかあるもんね、丸いのが、丸い模様が、なんかポケモンカードの水タイプみたいな感じの。その石があの扉の鍵なんだと思う。局長が使った鍵はどこに消えちゃったの？わからない。そこの部屋に手がかりがあるかもしれない。行ってみよう。よし。
の人はあっちの部屋からか、ああ、嫌だよ、行ってみよう。あっちの部屋ってこれのことか。仮加減減え加減加減干渉実験資料室、読むことももうもないぐらい漢字が並んでる。モニターがたくさんあるね。ここは何かの資料室なのかな。資料室、うん、でもでも何かここで育ててたみたいなのよ。育ててた。マイヤ局長はこの部屋から鍵を持って出てきたんだよね。うん、ここか奥の部屋にあの扉にはめた雫型の鍵があったはず。この辺りを見てみよう。なんかあるな、あそこ。あ、あっちにもか、似たようなもんが。なんかの情報。研究所の機密資料みたいだ。鳥のマーク、なんだ、ツイッター、未来のツイッター。ソニアの協力によって我々は有機体の復元に成功した。しかし実験後、被験体は一時的な錯乱状態に。偶然か、夢にはよく現れるハト。ハトなんじゃこの音に。この実験に関わらなければ、母さんは博士の実験を乗っ取ろうなんて考えなかったかもしれない。ハトの絵あるな、確かに。保存しておこう。重要そうだ。さあこっち。研究所の機密資料みたいだ。ソニアサイオンの協力のもと、第1回加減干渉実験の予備実験。俺さっきだけで D 回読んでしまったもん。だとしたら目標は無機物の具現化だ。対象は中枢機構エレベーターの鍵。先日壊れてしまった青い石とした。わ、さっき話出てきたやつやな。中枢機構エレベーターの鍵は実験室の装置で生成できる。向こうの部屋であの扉の鍵を作れるってこと？ああ、マジで？わからない。向こうに行って調べてみよう。保存しておこう。まさか作れる時が来るとは。あれやな、あの扉やな。作るんか、マジで。他になんか面白い資料ないですかね。ありそうな気がする。何これ、何でもないんか。あ、これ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 見てないぞ。見た、え、見てないっけ。これはあれか。さっき見たのにいいか。違うな。じゃあもうなんもないんかな。何もなさげやな。よっしゃ、行きますかなと。行こうか。近づいてきてるな。ここで作れるってか。これ発電機かな。止まってしまってるみたいだけど。発電機を発電させるところから始まるのかい。発電機を動かすところが始まるのかい。これはある。向こうの部屋に行ってみよう。あ、ここ通過するだけ。何もないんじゃ。この部屋何もないんかい。来た、すごそうなとこ来た。わ、何か作れそうなところもある。ちょっと暗いね。スイッチがあるなの。きっとこれで明かりがつくのよ。いや、明かりつけるためのスイッチこんなでかいか。あ、アイドしていいんか、お前それ。中枢機構エレベーター認証機復元プロトコルを開始します。あれ、でも明かりではなかったけど、むしろ押して正解だったもんだった。え、でもなんでこれ。夢の記録復元を実行します。
夢の記憶復元。1949年8月9日午後1時、ホスト、ソニア・サイオン。これは12年前なんだな。復元開始。あ、このエリア自体を記憶と同じ形にした感じ。具現化装置に置いてください。あ、そうか、これ仮想世界のさ、具現化するから一回仮想世界をここに作り出したって感じか。誰かの夢の中みたいだ。仮想空間に切り替わったんだね。見てなの。なになに。あー、なんかある。これなんじゃ。これを現実世界で具現化すれば、これで開くってことか。持ってきてくれ。ああ、俺が行かなあかんのね。触れ。ゲット。なんだか不思議な石だな。奥で光が揺らめいてる。使用回数は1回のみ。だから一時作るよんじゃ。あのエレベーターにぴったりはまりそうだ。よし。これをここにセットすればいいんか。このまま現実に戻ればいいの？うん。空間を切り替えてみよう。スイッチを消してみるよ。いい。頼むわ。中枢機構エレベーター認証キー復元プロトコル中断。あ、中断言っちゃった。あ、ないよ。ハル、どう？ダメだ。なくなってしまった。ねえ、ハル。向こうの資料室で手に入れた機密資料、覚えてる？この部屋には、仮想の物体を現実化する装置があるって書いてあったよね。もしかして、これのこと？見てみるなの。どうやって作るんだ、これ。どうやって使えばいい？動かないね。うん。電力がここまで来てないみたいだ。そっか、謎の時で電力を取り戻すとこが始まるんか。ここのラインちょっと気になるね。何かの回路みたい。おお、そういうことですか。向こうに続いてる。もしかして向こうにあった装置と何か関係あるなの？じゃあ何もなかった、何も調べるようなもんなかった部屋があるげんな。戻って。それの存在意義そこか。マイアとノエルはここを見てて。行ってきます。設備機械室であるもんな。これを操作するためのもんがこっちに集まっとったって感じか。これは発電機かな。床にあるのが回路みたいなの？そうやな。動いていないみたいだ。どうにかして動かさなあかんってことか。だけどこの発電機が動けば隣の部屋の装置も動くように。何そのドヤ顔、リリー。動かす方法がないか調べてみよう。なんかわかるか？なんだこれ。あっちの方から光が出てるのよ。おお、まだなんかそういう光のパズルみたいなのが始まるか。この光はなんだろう。向こうに続いてる。なの、この装置も光ってるなの。この装置、他の場所にも同じのがあるみたいなのよ。もしかしたらこの光を他の装置に繋いでいったら発電機も動くようになるかもしれないのよ。そうかもしれない。よし、じゃあ早速やろうぜ。ハル、見てなの。このキューブの形。あ、このキューブで向き変える感じなん？ここにあのキューブがはめられそうなの。へえ、これはちょっと面白そう。キューブにある青い部分に光を合わせれば
反射できそうだ。なるほどね。面白いぞこれは。つまり機械をさっき見てこれか。ここに機械があるけん直角に90度曲げればええんか。これこっちゃな。でここまで繋がる。なるほど。こうして繋いでいけば。ハル、見てなの。発電機が少し光ったのよ。ほうほうほう。やっぱりこの装置に光を集めると良さそうなのよ。他の装置にも光を当てられれば発電機を動かせそうだ。やってみるかい。ここに来たやつは向きでこうやな。飛んでもってこうだろ。そしたら後ろがつく。よし。この分はどこにも、こっちやな。つまりだ、こう置くだろ。でもう一個あったな。こう来とるんだから、こっちやな。これでも、あー邪魔じゃ。まあなんか持ってこなあかんのか。めっちゃ入り組んでるやん。え、だったら、あ、こっちからしか侵入許してくれへん感じじゃ。だったらば、ちゃうな。向きが違うか。いや、これあれか。上にあるけん、そっちに、あ、上侵入で、その山は横に侵入させればいいのね。じゃあ、これであっとんか。あっとんか？いや、あっとんか。どうやって持てばいいかな、その場合。こうか。こうやな。残りのキューブも光ったなの。よし。あと少しで発電機が動きそうなのよ。ラスト。かな。次がどうなる。どこにつながる。そこにつなげてやらなあかんのな。どっから持ってくるか。ここに侵入してこうやけん、これで上に上がって、なんか上にもあるな。あ、上でこう、ここにつなげばこうつながるんかな。そんな気がする。だったら、こう来て、こうやな。で、ここで下に行くけん。あー、なんとなくつながってきた、つながってきた、つながってきた。つまり、これをここ。で、これを上に持っていけばいいんじゃ。そしたら、こっちまで来る。おいしょおいしょ、いいぞいいぞ。上やな。あれ、上に行ったからといってこうなる。お、あれ、これ3面じゃ。よう見たら3面あるんじゃ。ってことはだ、こうか。あれ、何もそれだけじゃあかん。他に何か残っとったっけ。あ、こっちにもあるわ、まだ。似たようなもんが。え、じゃあ3面のもんが他にあるんか。あ、これ、もう3面のやつをここに置いて、上にももう行かせなあかんのか。どっか3面のあるんじゃ。見落としとるけど。あ、これ3面か。だったら、
こっちから繋いで、え？ここか。そしたらこっちには一軒用意あるけん、ちょっと頭がごっちゃになってきたな。あっ、そうか、じゃこれ4面やけん、4面もあるわ、厄介やな。これ一旦大きいね、厄介だ。上に行ってから横にも行って、直線方向にも行く、これこの配置、そしたらつながるだろう。こっちはいけるかな、これで1233個あればいけるな、いけるよな。まあ、この向き、よっしゃー、おお、起動はしてる。これでいけるんじゃ。きっと装置が動いたのよ。おお。向こうの部屋に戻ろう。どっちがどっちの部屋だったっけ？干渉実験室の方だったかな。じゃ、これで動いてるな。これでオッケーか。で、これでスイッチ押せってか。そうかな。中枢機構エレベーター認証キー復元プロトコルを開始します。夢の記録復元を実行します。 CC149 復元、はい、これは一緒か、チャビのこと。空間上の2では、このまま空間を切り替えればいいなの？スイッチを消し、これできるはず。今回は電源が入っとる。中枢機構エレベーター認証キー復元プロトコル完了。完了で要件な。これでいいはず。お、あるね。実体化してる。これを使えばエレベーターを動かせる。どっちだったっけ。あ、てかアイテム欄に入れればいいのか。上、最上階か。準備はいいかい？これで上に行けるんだよ。こっち。おね。よっしゃー、この先かー、エレベーターが出てきた。おるんじゃ、局長が。え？島内に異常を検知しました。まだかよ。強い揺れに備えてください。嘘だろ。お。収まったみたい。
まあ、なんかリリーそこ変われみたいな場所におるなお前。みんな大丈夫？大丈夫大丈夫。え？なんか鳴っとる俺。うわっ。過去の変化がもう長くおれんような感じになってきとんな。ハル、どうして？姉さん。ハル？ちょっと驚いただけだよ。なんともないよ。それより早く上に行かないと。過去の博士はもう最上階にたどり着くことができているはずだ。だけどまだ僕は消えていない。博士が最上階に行くだけじゃ母さんは止められないのか。それなら僕が局長を止めないと。ハル、心配な顔をするな。ん？上に行ったらハルはどうなるの？もし12年前に始まった実験が完遂されないまま終わったら、もしも全てなかったことになったら。どうにもならないよマイア。どうしてこの先に確かにあの未来があるはずなのに。あの未来っていうのは。マイア、もう行かないと。決めたんだ。僕はあの人を止める。記憶をなくす前の僕も同じことを望んでいたはずだから。ハル。あ、ようやくここに来てしまった局長。あ、言われてみれば頭のやつがなくなっとんな。こう見たら確かにソニアっぽく見えるような気がするな局長。